何してる人なのとか、なんでフリーランスになったのみたいな質問をいただくので、お答えしてみようかなと思います。皆さん私のことを知ってくださっているでしょうか。 YouTube チャンネルを開設したのは2年前ぐらいなんですけど、 SNS は大学1年生の頃からずっと続けてるんですね。10年間見てくださってる人もいれば、今回初めて YouTube で知ったよって言ってくださる方もいて、いろんな方がいらっしゃるんですよ。今日は私に関しての質問をいただくので、そちらをお答えしてみようかなと思います。今更すぎるんですけど、軽く自己紹介をしたいなと思います。平成元年の11月13日生まれなので、今31歳かな、32の年になります。背が低くて身長が147センチしかありません。で、好きなことはメイクすることとダンスすること。今はもう全然動いてないので踊れないんですけど、ダンスに明け暮れた学生時代でした。ディズニーに行くこと、ミュージカル映画を見ること、大学を卒業した後普通に社会人になって正社員として働いてた後にフリーランスになって、25歳6歳くらいの時に大学生時代から付き合っていた今の彼と結婚して、で29歳の時に子供を産んで今に至る感じです。クルーズブログっていうのがすっごいすごい流行ったんですよ。同年代の方は知ってるかもしれない。東のクルーズ、西のデコログって言われててすごい若い子がみんなやってたブログサービスがあったんですよ。で、私ももちろんその通学の時、大学1年生の時とか、まだガラケーをこうやってポチポチしながら、そのいろんな人のブログをチェックしてて、その時にちょうどなんか今の彼のことが好きになって、好きな人にこうすごいって思われたいみたいな、なんか欲求が生まれてで、ブログでもしかして有名になれればなんかすごい一目置かれるようになるんじゃないかみたいな、すごい不純な動機でまずブログを始めたんですね。で、私もちょっとブログやってみようかなって思って、普通にこう誰にも言わずひっそりとブログを始めたんですけど、その時代はなんか自撮りするのとかもあんまりね、やってる人がいなかったんですよ。私はその知り合いにこの自撮りとかしてるのをちょっと恥ずかしくて見られたくなかったので、全然誰にも呼ばれていないミミっていう名前でブログを始めたんですよ。検索してもこうミミしか出ないからね、そう、ミミフィルムのミミの由来はここからバレないようにっていう意味でのミミだったんです。やっぱ大学生ってちょっと時間あるじゃないですか。なのでなんかいろんなブログサイトとか見てたら、すごい流行ってるなんかブロガー事務所みたいなのがあって、軽い気持ちで応募してみたら、あ、入っていいよみたいな感じで言われたので入ることになったんですね。みんなね、その事務所はギャルばっかりなんですよ。で、みんなで携帯でブログをね、すっごいこうポチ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 するっていうランキングを上げるためのノウハウだったりを学ぶ場所だったんですね。私もそこでランキングを上げる方法とか、アクセス数を上げる方法を習って、もうポチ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 ってずっとブログを書いていました。アクセス数を増やすために1日4回記事を上げろっていう決まりがあって、なのでもうひたすらずっと写真撮ってずっと文字を打ってみたいな感じで、もう大学ずっとガラケーと向き合ってたぐらいブログを書いていました。初めてね、そのブログをやってるっていうのをあやかっていうね、ディズニーとかのブログに出てくると思って打ち明けたら、すごい協力してくれて、2人でもう写真撮りまくったり、一生懸命ページボタン更新したり、今だったらやってダメですけど、すごい頑張った記憶があります。なのであやかは今私の写真を撮るのがすごく上手というか、10年以上私の写真を撮ってくれてるんですよ。そのおかげで結構アクセス数が伸びるようになってきて、最高で1日のアクセス数が40万とかあった時もあって、ブログがすごい伸びてきたんですよ。で、その時はこうハーフ顔のメイクを紹介したり、ギャルメイクですね当時のギャルメイクを紹介したり、ファッションを紹介したりしてました。大学を卒業するときにどうしようかなって思って、でもなんかこうブログとか SNS が今みたいにこう仕事になるような時代ではなかったんですよ。普通に興味のあったアパレルの面接受けて正社員になりました。アパレル本社勤務っていうのにすごく憧れてて、その時代ね、おしゃぴーみたいなのが流行ってた時代なんですけど、
とりあえず販売員経験しないとなって思って新卒で入ったんですけど、しばらくは本社勤務ないよみたいな感じで言われちゃったんですよ、上の人が。じゃあちょっと接客の感じも分かってきたし、本社勤務を募集してるところを探してみようかなって思って探したらあったんですよ。本社勤務募集みたいな求人があったので、クリスマスにマクドナルドのクリスマスソングがかかる店内で履歴書書いて送って、で転職したんですね。その時はアパレル会社コスメをやるってことで、コスメの SNS 担当みたいな感じで雇ってもらったんですね。ブログとかやってましたみたいなことを履歴書に書いたらぴったりなんじゃないのってことで、でそこで Twitter だったりインスタだったり企業のいろいろやって、 SNS ってこうやって仕事になるんだなっていうのをこう実感した年で、これもしかしたら自分一人でもできるかもしれないって思い始めたのがその SNS 担当者時代だったんですよ。その時にちょうどそのコスメブランドがなくなりますっていう話になっちゃって、そのまま辞めて、この SNS のノウハウとか販売員で培ったノウハウを生かしてフリーランスになってみようかなって思ったのが、今私がフリーランスで働いてるスタートとなります。大学1年生の時から今まで31歳になるまでずっと SNS をやってるんです。本当に長くやってて、なのでこう SNS のこういう変動だったり、なんかこう移り変わりみたいなのをすごい見てきてる人間なんですね。改めて思うことはやっぱり SNS って面白いなって思うし、楽しいなとも思います。ただ難しいなとも思うこうやって動画自体が来るなんて思ってなかったし、写真の世界の中の人間に生きていきたいなって思ってたので、すごい想定外ではあったんですけど、でそのフリーランスになってからは PR の仕事をお受けしたり、いろんなプロダクトのプロデュースさせてもらったり、デザインさせてもらったり、まあ、今で言うとカウルだったり、いろんなことを挑戦させてもらえるようになりました。あとは SNS コンサルタントみたいなこともちらっとやってて、まあ、企業さんにインスタだったらこういう写真が撮ると反応がいいですよとか、このハッシュタグの付け方はあんまり良くないですねとかいうお仕事もちらっとしていました。 SNS っていう軸をもとにいろんなお仕事を手広く挑戦させてもらっている感じです。こうやって昔の話をすると、昔から私のブログを見てくださってる方は、うわ懐かしいみたいに言ってくださって、本当に一緒に年を取ってるというか、本当にありがたい限りです。もう嬉しい、ありがとうございます。で自分自身のライフスタイルも変わって、結婚して子供も生まれて、本当にいろいろ変わってきたんですけど、 SNS はこうやって大好きなので、私の大好きなコスメの情報だったりメイクの情報だったりを変わらず発信していけたらいいなと思うし、今やっているアパレルブランドももうちょっと大きくしたりしたいなと思いますし、あとは断乳太りがやばいのでどんどん太っていっちゃって、すごい痩せたいなって思ってる今日のこの頃です。筋トレを始めました。自己紹介ビデオみたいになったんですけど、そんな感じの遍歴経歴で生きている人間です。いつも YouTube を見てくださって本当にありがとうございます。これから Q&A とかも募集してお答えしていきたいなと思うので、またインスタとかで質問募集しますね。ではでは、見てくださりありがとうございました。